私も会いたかったよ、ベジータ。どうだ。ベジータ様を死亡させるなよ。すぐに終わらせてやる。なんだと。楽しませてくれよ。ゲームをしようか。任せてください。なんて力だ。貴様の強さは本物だ。だが俺は仲間として認める気はない。どうだ。どうだ。何どうだ。少しはやるようだな。さてと。どうだ。どうだ。
暇つぶしにはなったな。どういうつ